思ったよりなんか濃い青色してんな。ちょっと待って、嘘でしょ。おい、パンツかぶってるみたいになってんだけど。早口を飛ばします。カエルピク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 。どうもこんにちは、ビクトです。今回もケツクラやっていこうかなと思います。ということで、前回はですね、このね、ビトウィンランドの世界にようやく来たということで、まあ今回もね、全くわかんないんですけど、ビトウィンランドの世界をね、探索していこうかなと思います。コメント欄でいろいろ教えてもらったんですけど、ダイヤモンドの斧とかでこうやって木をさ、掘ろうとするとさ、すごい遅いんだよね。で、この遅い原因が、なんかも、なんか来てるんだけど、ちょっと待って、なんか来てるんだけど、なんか来てるし、なにこいつ、え、ワイト？あ、ワイトもそう思いますみたいな。ちょ、強くねというか体力多くない？ワイト。ワイト体力多いよ、こいつ。待って、あ、でも下がりながら攻撃すれば、ちょっと待って、なんか消えたし、え？頭だけになったよ。嘘、ちょっと待って、なにこいつ、ちょ、待って、取り憑かれてる俺、呪われてるんだけど、ちょっと助けて、これどうすればいいのこれ、ワイト、あ、殴れる。この世界、なんか現実世界から持ってきたものが腐敗したらしいんですよね。だから前回俺がババアの心臓だと思ってたものは、もともと現実世界で持ってた人の心臓が腐っちゃったみたいな、そういう感じらしい。ってことは今これ原木取ってるから、これでさ、普通にツールが作れるってことだよね、これで。こうやってやって、これで作業台がまず作れるね。雑草時の作業台。あ、名前が違うんだ。進捗達成した。やった。やり直し。あ、なるほどね。現実世界のものが腐っちゃうから、新しくやり直せよってことか。そういうことね。あ、これ見た目も違うんだね。いいね、なんか、世界観があって。これってさ、木材だけツール作れるかな？あ、作れるわ。雑草樹の斧。新品同様。あ、早いわ、すげえ。まあ、ということで、探索していきたいわけなんですけども、なんかね、目の前になんかあるんだよね。なんか建造物みたいのが。あれ、ちょっと怪しくない？なんかあり、あ、と思ったけど、なんかめっちゃあるわ。怪しいなと思ったけど、めっちゃあるわ。なんかそこら辺にいっぱいないか。なんだこれ。お、進捗。滅亡の後。あ、壺がある。え、めちゃくちゃ怪しい壺あるんだけど、何、なんか出てきちゃった？なんだこれ、シロアリとか。なんでシロアリ壺に入ってんの？お前、木食っとけ、おとなしく。キモ。なんか見た目が結構リアルなんだよな。当たり判定ちっちゃ、こいつ。ちっちゃ当たり判定。え、でもなんかアイテム落としたね。ちょ、これもらおう。これ何？これは、硫黄だって。あ、硫黄。え、臭いやつじゃん、これ。硫黄でなんか作れるね。硫黄の松明。あ、なんか石炭みたいな感じなんかな、これは。一応全部割ります、これは。割ってみて、もしかしたらなんか違うの出てきたね。青色のなんか怪しいもの出てきたね。これなんだ？シルモライトの塊。シルモライトインゴ。あ、これ絶対さ、剣とか作れるっしょ、これ。え、これ欲しいな。レギンスとかなんかめっちゃ作れるんだけど。え、ホッパーも作れるんだ。すごい。シルモライトすげえ。てか今思ったんだけど、血やばくね、俺。え、待って、血液がやばい。ちょ、ここの世界さ、血吸えるやついなさすぎてさ、やばいんだけど。だいぶね、血持ってきたんで、まあ、こんだけあれば、まあ、しばらくは大丈夫だと思うんですけど、血液持ってるとこれ圧迫されちゃうから、このインベントリが。先にさ、ラーカーガーのポーチ作ろうぜ。で、ポーチの作り方なんですけど、ですね、このラーカーガーとこのね、草のロープってやつ。草のロープが必要なんですけど、これなんか沼地の長い草って書いてあるから、あ、これかな？これか？あ、これだ！オッケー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 。これでまず、草をこうやってやるとロープがなんか4つできるから、ラーカーガーを置いて、ロープをこんな感じでやると、ラーカーガーのポーチが作れると。こん中にさ、血入れとけばさ、結構便利なんじゃね？あ、これ便利！便利すぎ！血液ポーチにしよう、これは。待って、なんかいない？なんかやばいのいる、なんかやばいのいる、なんかやばいのいる。何あいつ。え、なんかいるんだけど。光ってるし。ピラド。え、これボスもしかして。え、もうボスいる。あ、これでかい木しか出てこないみたいな、そういう感じかな。え、待って、早くね。え、何の条件とか満たさずに普通にボスって現れてくんの。てか燃えてる原因お前だったのか。お前がお前が嵐だったのか。うわ、なんか顔ついてるし。だがしかし、俺にはヴァンパイアの激怒があるんだよ。どこ行った、あいつ。激怒があるんじゃ、激怒があるんじゃ。倒した、倒した？しぶといな、こいつ。うわ、汚っ。あれ、ボスなんかな。体力ちょっと多かったけど。よくは、謎、なんで俺ダメージ食らってんの？何ダメージこれ。え、あ、これか、これか、これか、この植物か。あ、待って。こんなところに、あ、ちょうどいい洞窟っぽいのあったな。てか、洞窟あるんだね、この世界。え、
あれ硫黄っぽいな。ちょ、これ掘ってみようぜ。多分硫黄だよね。あ、硫黄だこれは。まあ、多分暗視あるから松明作る必要ないと思うけど、ちょっと一旦興味本位で見てみたいよね。硫黄の松明どんな見た目してるんだろう。なんか見た目かっこよくね。あ、かっこいい。明るさ全然変わってない。あ、てかこれさ、石のツール作れるくね、これで。これ多分丸石だよね、絶対。多分さっきの石が、あ、これか。狭間石。狭間石。これで、あ、作れる。え、普通の石のツル足。え？おお、え、すごー。なんか地下あるのかと思って掘ってたらさ、見つけたんだけど、めっちゃ洞窟してる。やーば。あ、なんかいろいろあるぞ。なんかある。え？なんか上級者向けの暗闇。あ、洞窟って出てきた。俺まだ全然上級者でもなんでもないんだけど。あ、待って、なんかある。なんだっけ、これシルモライト鉱石みたいなやつじゃない、これ。これ取ろう。これで多分ツルハシ作れるわ、絶対。作りましょう、作りましょう。一旦焼きますか。で、狭間石があった。普通のかまどでいいのかな。か、おお、何これ。え、すげえ。狭間石でかまど作ろうと思ったらさ、硫黄かまどってなってる。ってことは多分なんか見た目もいいね。硫黄じゃないとこれ焼けないのかな。見た目も変わってるね、この UI みたいのが。硫黄ここに置け、OK、あれ、あ、ここか。あ、え、じゃあここ何、これ何、え、焼ける。あ、焼けるわ。ここ何なんだろうね。これでツルハシ作っちゃおうか。はい。あれ作れないのか。ネバネバの骨だったら、あ、作れるわ、骨のツルハシ。防具もパパッと作りたいね。これ早いかな、骨のツルハシ。早い早い。え、ババアの骨さ、ババアのくせに頑丈なんだけど。あ、下にも洞窟になってる。色変わった、怖っ。あ、ババアもいる。ちょ、ババア結構重要人物かもしんない。あとさ、これ何、なんかマイクラ的にさ、なんかすごい困惑するブロックあるんだけど、何この尖ってるやつ。あー、変わったこのブロック何。あ、何にもならん。え、え、これもしかして骨埋まってんのかな。化石みたいな感じで骨が手に入る。あ、骨が出てくるブロックもあるんだね。え、なかなか親切設計じゃない。うわー、闇闇、ババアババア地帯すぎる、ここやばい。ババアのさ、待って、ババアの隅から、ここは一旦下降りよう。めっちゃババアいるんですけど。すげえ、すげー、なんか違うのも見つけてしまったよ。取れるかなこれ、ババアのほつれ足で。取れる。あ、取れるね。これはまた違うインゴットかな。これはオクティン鉱石。オクティン、オクティンインゴット。あ、今度はこっちだとツールも作れるわ。装備が作れなくて、ツールが作れるんだ。あ、じゃあ骨の上位互換だこれ。え、じゃあもうババアの骨いらねえじゃん。え、いらな。オクティン鉱石も集めたいね、じゃあ。結構あるわ。え、ババア以外にも何かいるのかな。隠れてたりする。隠れてるから、なんかさ、敵マーク見えるんだよねこれ。なんか泣いてる。え、いる、なんかいそうじゃない今。え、今のババアの鳴き声かな。あー、シロアリがめっちゃいるキモい。しかもでけえ。お前そんなでかくなかっただろシロアリ。めっちゃキモいんだけど、シロアリでかいと。でも体力は8だから、これ吸血一発で倒せる。はい、オッケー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 。よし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 。こっち何があんだ。え、スポナ、待って、なんか今なんか燃えてるよ。スポナーあるよなこれ絶対。シロアリスポナーがあんのか。キモいキモ、なんかあるよ。何これ、何これ。うわ、シロアリが、シロアリめっちゃ、シロアリめっちゃ、シロアリがめっちゃ嫌だ、気持ち悪い。シロアリ湧きすぎだってこれ。虫に、これもしかしてスポナー。え、これかな。あ、シロアリ真ん中にいるわ。え、これ、あ、壊れた。壊れたよ。え、これだけ。え、これだけ。え、チェストもなんもないの、なんかお宝みたいな。え、シンプルにキモいだけなんだけど。何このシンプルにキモいだけゾーン。やめてほしいんだがやめてほしい。あ、何これ、腐敗にノーと言おう。あ、これ食べれるんじゃない、このウィーピングブルーの花びら。これ腐敗回復できるんじゃない。食ってみよう。あ、やっぱそうだ、やっぱそうだ。これ結構重要かもしんない。食べよう、これは。なるほどね。なんかこの樹液ボール以外にも、何これ、熟成のエリクサー。あ、一気に腐敗が回復した。これ効果が続いてる間はずっと腐敗が回復するんだ。え、めっちゃ便利。あれ、俺どこにさ、なんかいるんだけど。え、なんかいるあ、あ、あ、わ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 、ちょ、岩石ゴロゴロ。うわ、なにこいつ、はしゃぎすぎはしゃぎすぎ。パリピなんだけどこいつ。パリピがいる、パリピがいる。なにこいつら、なんか味方同士で殺し合ってんだけど。ちょ、俺が倒すわ。じゃあ俺が倒します、これは。はい。あ、
オクティーンゴッド落としてくれるラッキー。ちょっとオクティーンインゴッドでさアイテム作ろうぜ。これすごい見た目かっこいい。オクティーンのツルアシ新品同様、これで多分早くなるね。オクティーンの斧、これ見た目かっこよさそう。めっちゃ、これすげえ、でもオレンジ色なのかっこいいよね。いいねこれ。ちょダイヤ装備もさちょ腐敗しちゃってるからさ、ちょさっさとシルモライトに変えようぜ。これもちょシルモライト装備に変えるわ。いくぜ。うわーなんか青思ったよりなんか濃い青色してんな。ちょ待って、嘘でしょ。おいパンツかぶってるみたいになってんだけど顔ダサすぎんちょっとなんなんこの装備、嫌なんだけど俺ちょっと。おカエルいる。え地下にもカエルいるんだけど。マジかよカエル。え地下にもカエルいるんだ。ちょっとこれ掘ってみようぜ。これこれなんだろう。あなんだこれ、スカビスト、スカビスト、これはなんだ、なんかえあ雑草の剣。えなんかすごい微妙じゃない。なんかちょっと待って、ワイト来てる、ワイトもワイト来てる。なんか雷も鳴ってる。なんかいない。なんかえなんかやば、なん何、えなんか飛んできてる。え何それ、なんか飛んできてる。なんか飛んでる俺の周り。何すいた、いった。ちょっと待って、誰ば、ババア、違うババアじゃない、ワイトだ。えワイトもやられてない。えワイトから飛んでるこれ。えなんか強いワイトがいない、これやべ、これ待って、いーちょっと待って、あのワイトじゃないこれ、よく見たらババアだ。強いババアがいる。何それ、ちょっと待って、やべ、これ安易にコウモリになると死んじゃう可能性あるから。え何、じゃどうなって、死ぬ、いやー間違った。え死んじゃう、やだ。なんかうまいことデスポーンしててくれないかな。ちょワイトさ強くない、あいつ。え、なんかさ、巨大獣みたい。てか、ワイトの方がボスじゃねえ、なんなら。巨大獣の近くで戦ったさ、変なやつより絶対強いと思うんだけど。一旦コウモリか解いて、吸血で一気にさ、いやー、なんかこれ当たり判定なかったんですけど、なかった、当たり判定、吸血、これす、これよし、これよし。え、体力減らなくない？え？吸血できん、こいつ。はい、はい、オッケー、オッケー、なんか知らんけど倒した。なんで体力減らなかったの、今。強いあいつ、ちょっとあれ会いたくないなあいつには。うわしかもなんかよく見たらさ、腐敗ゲージなくなってる。あ腐敗、うううわうわうわ、ちょみんな見て、ええ腐敗しきったれ、ちょこれ食べないとやばい、これ腐敗しきったらこんな見た目になんの俺。え初めて知ったんだけど、やばい、やば、腐敗したらあんな感じになるんだね。あすげえこれ燃えるんだ。えすげえ、なんかフレームがついてるこれ。あーちょっと待って、ババアがやばい、やばいいやババア、ババア湧きすぎましてゲートボール会場とかしてるここが。うわびっくりした、あ怖っ、ちょっ怖すぎ、それはさすがにさすがに怖すぎ。今のは地下奥深くまで来てみたけど、ま、特になんもないんだよね。な鉱石とかがあるだけかな。ま結論的に言ったらこの地下はあれかな、えババアの住みかお前なんか持ってる、なんか持ってるババアがいる。ちょこいつ倒して終わりにしよう、なんも落とさねんかよ。